皆さんこんにちは、ムチョと申します。世界の種付け事情がヤバすぎたっていうことでですね、日本で言うと去年はですね、シルバーステートが200頭ということで種付け頭数トップということになりましたけれども、まあこれでもですね、実は上限っていうのは下がりつつあるところがあって、まあ過去にはですね、キンカメやディープが250頭超えだったり、ロードカノラに関しては300頭超えだったり、そしてドラメンテもね290頭280頭とつけていたことがありまして、まあやはりね、早期亡くなってしまった馬なんかも出ておりましたから、何かしらの影響があるんじゃないかっていうことが言われて、やはり制限がかかっているっていうところもあるかと思うんですけれども、まあ実はこれはですね、その日本だけではなくて、結構アメリカなんかでもそういった健康面的なところだったりね、まあ、血の多様性的なところで制限っていうのはかかっているところもあるようでして、一応ガンランナーがですね、日本でも3区走っておりますけれども、去年アメリカでは種付け頭数トップだったんですけれども、まあそれでもね240頭ぐらいだったんですよね。まあぐらいって言っても相当な多い数であるのは間違いないんですけれども、やっぱりね300頭を超えるとかっていう頭数にはこう日本とねアメリカっていうのはならなかったわけですけれども、まあそんな流れの中ですね、もう飛び抜けてその頭数っていうのが凄まじいのが、イギリスそしてアイルランドの種付け事情っていうことになっておりまして、いやしかもその用途というかね、まさにその事情っていうのが、いや非常に面白いんですよね。その内訳がこんな感じになっております。1位がですね、アフィニシアという馬になりまして、なんとその種付け頭数は374頭と、もうさすがにこれはね、日本の歴代で見てもいなかったんじゃないかっていう凄まじい頭数つけてますよね。もうこれ1年で1回ずつ種付けしてても達成できない数値ということになりますからね、それを種付け期間で行ってるっていうことは、もうねさすがにヘビーローテーションとしか言わざるを得ないかなと。ちなみにこの馬は2年連続のね、この国での種付け頭数トップっていうことになっておりまして、前年が315頭だったのに対してさらに50頭以上増えるというね、もうこれだけこなしてる時点でスーパーサイヤーなのは間違いございません。でですね、2位となったのも同じくシーザースターズ産駒のクリスタルオーシャンということでね、338頭、こちらもね驚異の300頭超え。そして第3位にオーダーオブセントジョージ278頭、ガレオ産駒、そして最後にブルーブレブジルということでね、あのチシカステナンゴと同じ指示の合計がですね256頭ということで第4位なわけですけれども、でまあこの頭数だけでもね本当に凄まじいことなんですけれども、これ日本競馬ファンの感覚で言うとさらに驚きなのがですね、いやなんとこの馬たちっていうのはですね、あの私たちがよくねというかもう当たり前になっている平地向きの勝馬ではなくてですね、なんと障害戦向けの勝馬として全頭強要されてるんですよね。多分ですね、この中には現役時代の成績もねあまり印象のない馬なんかも多いと思うんですよね。例えばこの1位のアフィニシアなんかは現役時代たったの2戦して1勝、重賞や G1 勝ちもないわけですけれども、兄弟にですねソルジャーオブフォーチュンという、こちらもまたね障害勝馬として活躍している兄がいるということになったことで、まあ、まさに今で言うとヘンリー・バローズ的な感じでね、それの障害版としてもう超絶人気ということになったわけですね。でまあ本番の成績とかを見ていただいても分かると思うんですけれども、もうその障害向けの勝馬といってもですね、一応その現役時代は平地で走った馬っていうのが多いんですけれども、それでもねその実績っていうのは本当2400メートルとかの G1 なんですよね。全然長距離すぎる長距離じゃない馬なんかもそうやって障害向けの勝馬になることが結構世界だと多いんですよね。まさにこの2位のクリスタルオーシャンなんかもですね、もう本場は結構現役時代から有名だと思うんですが、もう全くもってねこの馬が障害勝馬になるとは日本感覚では思えないですよね。あのプリンスオブウェールズ1着にキングジョージ2着やインターナショナルステークス2着、こんだけ中距離のね実績もあって、まあ、確かにベストは2400ぐらいと見えなくはないのかもしれないですけれども、それでも日本感覚で言ったらね、ジャパンカップとか日本ダービーで1着2着になったような馬が障害勝馬になるってことはちょっと考えられないと思うんですよね。どうやらこれは知事的な面なんかも影響してるみたいですよね。やはりガリレオとね
シーザースターズに共通するアーバン市から生まれた産駒っていうのはスタミナ豊富っていう見方も多いようでですね、現役時代に一定の中距離をこなしていた馬であってもやはりそれ以上にマイルとかスプリントとかでこなしていたスピードが証明できないとこういった障害障害に回るケースっていうのも多いと、まあ、ですからある意味では去年話題になったバーイードが同じくシーザースターズから出たっていうのは結構この活躍馬たちを見ていても珍しいケースなのかもしれないですよね。ほとんどの馬がやっぱりオークスとかダービーといった長い距離での G1 勝ちっていうのが目立ってる印象もありますからね。それこそあのレジェンドステイヤーストラディバリウスもね、シーザースターズ産駒ということになっておりますから、まあこのクラスのね 4000m の G1 勝ちとかだったらまあ障害勝馬になるのもね日本各国で言っても分かると思うんですが、プリンスオブウェールズ勝っててもね障害になっちゃうっていうのはすごいですよね。で3位のオーダーオブセントジョージもねまさにガリレオ産駒で、まあ、セントレジャーだったりねそれこそゴールドカップ 4000m の G1 を勝ったということで、じゃあ生涯の勝負して頑張ろうかっていう道になったわけですね。まあ、ですからある意味ではこう闘争を集めるっていう意味ではですね、やっぱりかなり日本の長距離馬に比べると需要があるっていうことは言えるでしょうね。日本の場合あくまで障害っていうのはこう平地で走れなかった馬が最終的になるっていうケースが非常に多くてですね、最初からこう障害目的で長距離勝負をつけようっていうパターンは、まあ、今のところ見ないですよね。もうそれこそワールドプレミアとかね、もうまさにこの天皇賞春と菊花賞の G1 勝ち2つでお母さんもドイツの知事で、まあ、ヨーロッパで同じような結果を出していたとしたらすごく障害障馬として人気したタイプだと思いますよね。もちろん単一計量で言うとヨーロッパでもですねかなり安い馬たちっていうのが障害障馬は多いんですけれども、まあでも多分障害のレース自体は本当に数多くあるっていうことなんでしょうね。あれだけ単一計頭数あったら少なくとも300頭前後はね受胎レース的にって誕生するっていうことになりますから、賞金はやはり平地の方がビッグレースは大きいっていうのは言えるんでしょうが、レース自体はやっぱり数多くあるというのは言えると思いますよね。で最後のこのブルーブリジュさん、現役時代は平地でフランスの重賞3着があるくらいで G1 勝ちとはないわけですけれども、やはりねこの父路っていうのはその父勝テナンゴのような平地のね G1 馬っていうのもこのスマダンっていう父は出したんですけれども、まさに二刀流という形でね障害の G1 馬も数多く出してたようですね。まあ、そういったつながりもあってこのぐらいの人気を集めたっていうところはあるよ。でついでに言うとですね、本当こういった障害障馬っていうのはもう全くもってねマイナーなスタリオンとかに許容されている感じではなくて、もうあのね超大手牧場さんがこういった障害障馬っていうのもしっかりと取り扱ってるっていうところがやっぱり価値観の違いっていうのを感じるところですね。なんとですねこの2位のクリスタルオーシャン、そして3位のオーダーオブセントジョージがですね強要されてるのはあのクールモアグループということだよね。もうまさにね世界に幅を利かせる競争馬グループ、最近では日本とのね関係性も非常に強く、ディープインパクトのために年度代表馬マインディングを送り込んだりですね、まあ、まさにサクソンウォリアやオーギュストロダンを所有している馬主さんなわけですけれども、まあそんなですね平地でも凄まじい影響力を持っている世界的グループですら、実はですね障害っていうのは本当にすごい扱いっていうか、もう本当に平地と同じぐらい重要なレースであると見定めてるんでね。このクールマグループのホームページにですね右上にスタッドの国っていうのが結構書いてあるんですけれども、実はその中にですねナショナルハントっていうところがありまして、こちらがまさにですね障害用の障馬たちのラインナップということになってるんですよね。でまさにここに先ほどねご紹介したクリスタルオーシャンの名前であったり、あとは日本にも来たことあるアイダホとかもね障害障馬としてやってたりしますね。でオーダーオブセント上ということで、もう結構な数強要されてるのが分かりますよね。10頭以上はこうやって障害向きの障馬として強要してるっていうのはなかなかね日本では考えられない需要の高さかなと。もうそのラインナップも本当豪華なこと豪華なこと。このタブリっていう馬はアイルランドのダービー馬ですし、このマキシオスっていう馬なんかもね本馬に関してはもうそもそもに現役時代それこそマイルとかね 1850m とかのイスバン賞すらも数
勝ってるような馬にもかかわらず、やはりその血統的な面でスタミナの印象もあって、まあ障害用になってるというところもあるんですよね。あの馬子の兄弟でもあるということでね、まあ、やっぱり傾向としてはこのモンズン系に代表されるようにね、先ほども言ったようにやっぱドイツの血筋っていうのはやっぱり世界的に見てもその現役成績に関わらずスタミナ向けというふうに見られる傾向があるっていうことは言えるということでしょうね。あとはやっぱりガリレオ系であまりにもこう2400が得意な馬っていうのはもっとスピード性のある後継っていうのが揃っておりますから、やっぱりこういったところに回されやすいっていうことでしょうね。このモーグルなんかもパリ大賞と香港バーズね勝ってるような馬ですけれども、障害用っていう評価を受けたというのは、まあなかなか日本では考えられないですよね。まあ他にも先ほど出てきたソルジャーオブフォーチュン、アイルランドのダービー馬だったりね、それこそ日本で言ったらダービー馬がね、いくら羊がスタミナタイプだったとしてもね、障害用の商売になることがあり得るのかって言われるとちょっと考えづらいよね。なるとしても10年とか15年平地の商売としてやってから、もう全く結果が出なかった時にちょっとそちら向けとしてやってみようかみたいなパターンはあり得るのかもしれませんが、てかまあ日本の場合ちょっとそもそも障害用に商売を作るっていう文化がないっていうところはありますよね。ただやっぱりね、前のお重調査の動画でも言ったように、やっぱり日本の賞金形態っていうのは障害でも重賞とかになればね、もうそれこそ世界の平地 G1 でも4000万とか6000万とか行くレースはそうないわけですから、まあ、ここの賞金だけで見たら大いにねビジネス的に言ってもありなのかなとかって思う時はありますよね。むしろ海外から見てみたら、これだけ大きな賞金があるのに平地で結果出せなかった馬がこう走る舞台になってるっていうのはちょっともったいないというかね、最初から狙っていったらもっと勝てるんじゃないかっていうね思ってる方はいても良さそうね。ただこの馬たちっていうのはその障害用とはいえど、別に平地で走っちゃダメっていう地ではないようなんですよね。そういう意味では結構面白い使い方もできるなというところで、例えばね、それこそ日本感覚で言ったらクリスタルオーシャンっていうのは中距離の G1 を勝っていて、シーザスターズも参加って言ったらね、なんかすごく魅力的な背景を持っているように思えるわけですよね。でこんな勝負がですね、海外では障害向けの勝負として、その分価格っていうのは非常に安く設定されていて、8000ユーロしかかからない単位付けるようなわけ。これっていうのはもう日本円で言ったら110万円ぐらいでこの馬を付けられるようになりますから、いやめちゃめちゃお役感じるんではないでしょうか。もちろんスタミナ豊富な血統をしてるからこそ障害用になったのは間違いないですけれども、とはいえやっぱり母系によっては全然ねスピードとスタミナの両立した産駒を生まれることもできるでしょうからね。日本のスピード繁殖であったりアメリカ系のスピード繁殖をつけることができたらですね、いや全くもって平地でもやれるポテンシャルっていうのはある成績だと思いますよね。っていうことでね、まあその単位付け頭数にしてもその用途にしてもですね、なかなか日本では考えられない背景っていうのがあるね。イギリスやアイランドの単位付け頭数、ちなみにそれら障害馬を抜いて平地では誰が頭数トップだったのかというと、これもまた車所属のツーネーションっていう勝馬になりますね。やはり頭数的に言っても250頭は超えていたということで、アメリカや日本のようにね制限っていうのはあまりかかってないように思われますが、まあ障害よりはやっぱり意思は感じる頭数なのかなと。もう逆にこっちはですね、スキャットダディのハーチシオアシスドリームっていうことで、やっぱこうスピード色早熟色の強い辻というかね、逆にやっぱりスプリントの G1 とかだったら本当一勝ぐらいでも平地としてはもうめちゃめちゃ需要があるということですよね。もうとりあえず何事も速さが正義っていうのは、まあ、明らかに感じるところね。まあそこに今ね一番マッチしてるのが世界的に見てもスキャットダディ系統っていうことが分かる頭数だったかなと思います。だからこそね、あのカラバッチョが日本に来れたっていうのはやっぱり驚きだなと思いますね。まあ果たしてですね、23年となった今年は日本ではどのぐらいの頭数が基準になってくるのか、去年の2着頭制限はね今後も続いていくのか、それともねクールモのようにがっつりビジネス容赦なくやっていくのか注目ですね。まあ、あとやっぱりお重調さんがねどのぐらい頭数を集めてくるのかっていうのはやっぱその障害系統っていう意味では気になりますよね。あとはどのぐらいこう最初から障害を目指して馬を作ってくる人がいるのかっていうのはちょっと面白そうですね。まあやっぱり牝馬でもね障害で走って
ってる馬なんかはいますからね。そういった馬と配合されたらやっぱり障害向きの産駒を作ってきたっていうことに基本的にはなるでしょうから、まあ、またですね地に続くような障害界を盛り上げる産駒が出てきてくれたら嬉しいなと思います。少しでも参考になったら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録お願いします。